暴れん坊将軍。大奥とは徳川将軍家に仕える女たちが住む場所であり、そこでは男子禁制の独特な生活様式が守られていた。大奥への入り口はお嬢口といい、昼夜を問わず厳重に監視されている。将軍以外の男子でここを通過できるのは特別の許可を受けた奥医師ぐらいのものであった。奥医師竹見家がお中臈親への方様をお見舞いに参ります。玄安殿、ご容体はいかがでございますか。よほどお悪いのかな。とんでもございません。至ってご順調でございます。順調？お方様はご病気ではございません。ご気分が優れんのは座りのせいでございます。なんじゃと身ごもっておられるというのか。はい、手前の見立てでは早三月を過ぎているものと。するとその父親は男子禁制の大奥でお中臈様が解任されたとあれば、ただお一人上様を除いては考えられません。これは一大事じゃ。新座来てるよ。本当？だけどどうしてみんなこんなところで深刻な顔してるの？いや、それがね、新さんおかみさんに頭を下げっぱなしなんだよ。頭を？なぜ？いやそれがどうも子供を引き取ってもらいたいと言ってね、頼みに来てるみたいなんですよ。子供って誰の？新さんの子供に決まってるでしょ。まさか別に不思議やねやな。なぜあれだけの男っぷりだ。てめえにその気がなくたって女の方から来らなさい。となるとそこは若い男ついムラムラと手を出して、トドのつまりは隠し子か。モテる男はつらいですね。おかみさん頼むよ。なんとか育ててやってくれ。そんなこと言ったって私の一存じゃん。うちの人だって反対するに決まってるよ。いや、そりゃどうかな。赤ん坊のうちから面倒見れば情が移ってくるんじゃないのか。そんなに言うなら C さん自分で育てりゃいいじゃないか。それが無理だから単に来たんじゃないか。頼むよ。なんとかと言ってくれ。ダメよお姉ちゃん、絶対引き受けちゃダメ。マッチョ帰ってたのかい？いや、お帰り。何がお帰りよ。 C さんとっとと帰ってちょうだい。お前って何怒ってるんだ。何よって、これが怒らずにいられますか。どこの誰に生ませたか知らないけど、自分の子供を他人に預けるなんてあんまりじゃない。自分の子供？おいおい、勘違いしないでくれ。俺は子供なんか。ごまかせないで。そりゃ C さんだって男だからそういうこともあるでしょうけど、だけど
いくらなんだってそんな。もしかして引き取ってほしいっていうのはこの子猫ちゃん？そうだ。堀に落ちて溺れているのを助けてやったら妙に懐いてしまったな。ついてきて離れないんだ。どうだ、可愛いか？上様がなされることは余さず承知しているつもりでしたが、まさか親への方様をご寵愛とは。加納様も驚いておられました。しかしお世継ぎがご誕生になればお家はますますご安泰。めでたい限りではないか。はあ、その点は確かに喜ばしいのですが。わからんな。加納殿もお前も一体何を案じているんだ？大岡様は長岡越後守という人をご存知ですか？長岡越後？ああ、直参の旗本で先年まで作事奉行だった御仁だな。そうです。噂によるとあまり評判の良くないお方のようですね。在任の頃は職権を悪用して私腹を肥やしていた疑いがある。奉行職を罷免された理由もその辺にあるらしいが、それとこれと何の関わりが？長岡様は親への方様の父親なのです。お子様がお生まれになると同時に長岡殿は将軍家の外戚か。以前にも増して横車を押すことだろうな。お呼びでございますか？先刻大奥筋より内密の知らせがあってな。八重は身ごもってるそうだ。それはまことでございますか？将軍家の外祖父となり、思うがままに権勢を振るうのがわしの念願なのだ。したがって例の一件は早急に処理せねばならん。わしの念願が叶うか否かはこの一時にあると心得よ。はっ。これはすまん。待て！お前をテルだな。逆らえば痛い目を見るだけだ。一緒に来てもらおう。やめてください！やめてください！れっきとした侍が娘をかどわかすとは落ちたもんだな。黙れ！これにお家の事情があるのだ。ほう。ではその事情とやらを聞かせてもらおうか。怪我ないか？はい、おかげさまでありがとうございました。礼はいらん。それよりもあの連中はどこの家中のものだ？それは知ってるんだろう？いいえ、私は何も。急いでいますのでこれで失礼します。変わった娘でございますね。見ていたのか？ご女性申し上げるまでもなかろうかと。加納様がお探しでございます。陣が？はい、下級のお話が終わりとか。分かった。お前は今の娘を追ってみろ。わかりました。お前か。入るときは声をかけろと言ったはずだよ。ごめんなさい兄さん。食べ物と着替えを持ってきたわ。ありがたい。昨日から水ばかり飲んでたんだ。たくさん食べて。
しばらく来られないかもしれないから。何かあったのか？途中で3人のお侍がもう少しで連れて行かれそうになったのよ。そうか。私の居所を聞き出そうとしたんだな。ええ、多分お屋敷の。誰かいるの？いや、思い過ごしだったらしい。私もう帰らなくては。その前にもう一つだけ頼みが。道中手形を手に入れてもらいたいんだ。道中手形？私は江戸を出る。奴らの手を逃れて生き延びる方法は他にないからね。知らない土地でもう一度やり直すんだ。でも手形なんておいそれとは。そこを何とかしてくれ。頼りにできるのはおてる。お前だけなんだよ。要するにしくじったわけだな。いや、それがとんだ邪魔者が現れまして。同じことだ。言い訳はよせ。はあ、娘の奉公先は突き止めてあります。今度は私も出向いて必ず引き払ってまいります。いや、なるべくならことは荒立てたくない。娘が心を許している者を通じて兄の居所を探し出せ。しかしそのような人物をどのようにして味方に？金で買うのだ。金で転ばぬ者はおらんからの。表を上げ。無理をせず寝ているがよい。そのようなご無礼を。構わぬ。よう手を貸してやろう。横にならんのか？いいえ、もうこれでずいぶん楽になりました。出産までの苦労が多いほど子を得た時の喜びは大きいものだ。大事にいたせ。はい、ありがとうございます。しかし本当に世の子なのか？はい。わからんな。要はその方と不指導を共にした覚えはないのだが。あの時はご死を召してらっしゃいましたので。ほう、酒をな。はい。よほど酔っていたのだな。はい。添い寝番の者はいたか？松江のお局様が。松江の局か。それでは間違いないかもしれんな。そうか、酒に酔っていたのか。世も弱くなったものよな。まあとにかく良い子を産めよ。はい。
おつぼね様。お見事でした。よう辛抱なさいましたな。でももう一度お尋ねになられたら私も耐えられないかも。何を言うのです清穴。こうなったのも身から出た錆ではありませぬか。いいですか。昔ならともかく今のあなたは大勢の中から選ばれたお中臈。万が一真相が明らかになれば大奥全体の威信に関わります。無論その身はおろかお腹の子もその父親も命を失うことになるのですぞ。いかがでございました？世の子供だと申しておる。上様は本当に覚えがないのでござりまするな。くどい。制裁もめとらぬうちに側室を持つつもりはないと申したではないか。では目付方に命じて早速親への方様を。いや、そこまではやりたくない。親にもやむを得ぬ事情があるのだろう。何者かが虚偽の申し立てを強いているとおっしゃいまするのか。うん。八重が中量になったのはいつのことだ？あれはかれこれ三月になると存じまするが。その前に解任したのかもしれんな。才蔵おるか？はっ。八重の過去を洗い直してまいれ。特に大奥へ来る前を念入りにな。かしこまりました。ありがとうございました。バカ、何やってんだい。すいません。今日はこれで2度目じゃないか。ぼやぼやするんじゃないよ。すいません。まあまあ、おかみさん、たまにはこんなこともありますよ。勘弁してやってくださいな。しようがない子だね、まったく。損料は給金からさっぴいとくからね。気にすんなよ。あれで根は善人なんだぜ。ええ。それにしてもテルちゃん、今日なんだか様子がおかしいよ。心配事でもあんのかい？ちょっと気になることが。やっぱりな。よかったら俺に話してみな。できることなら力になるで。追われていたのはあの娘の兄だったのか。はい、名前は安家といって長屋で妹と二人暮らし。日本橋の呉服屋で通いの手代をしているそうです。よし、その呉服屋へ案内してくれ。つまり命を狙われている兄さんのために道中手形がいるというんだね。ええ。でも手に入れる方法がわからなくて。そりゃそうだろう。手形なんてもんは本人でだけ出してもらえねえからな。偽物をあつらえてくれる人がいるって聞いたけど。危ねえ危ねえ。見つかればおしめえだ。それに途方もねえ大金を踏んだくられるよ。それじゃどうすれば。いっそ陸路はやめて海を行ったらどうかな。海を？うん。海船に乗せてもらうにも手形はいるでしょ。だから小舟を使うのさ。俺の親父が佃島で漁師をやってるんだ。きっぽねいい男だから力を貸してくれるに違えねえよ。でも三吉さんやお父さんにご迷惑をかけるのは。何、構えやしねえよ。俺はおてるちゃんのためならとにかく兄さんに会って話してみようぜ。二人とも何をぼやぼやしてるんだよ。夜の支度だよ。はい、すいません。安家は手前どもの奉公人ですが、5日ほど前に突然姿が見えなくなりましたので、どうしたのかと案じているところでした。姿を消す前に何か変わったことはなかったのか？変わったことと申しますと？例えば見慣れぬ侍が訪ねてきたとか。ああ、そういえば確かにお武家様が一度ちょうど安家は外へ出ておりましたので、すぐお帰りになりましたが、安家にその話をしましたところひどく怯えておりました。安家はその訳を話さなかったのか？はい、いくら聞いても口を開こうとは。いなくなったのはそのすぐ後でございます。
ここかい兄さんの隠れ家は。おっと待った。俺の役目はここまでだ。ご苦労だったな、三吉。どうも。それじゃあこの人たちに頼まれて騙したのね。悪く思うなよ。こんなにいただいちゃったんでな。それじゃ明日これで。待て、まだくれてやるものがある。安家、そこにいるのは分かってるぞ。出てこい。妹を人質に取ってやる。助けたくばおとなしく出てこい。おてる、こっちへ来い、安家。さもないと。待ってください。私が言うことを聞けば妹は助けてくれるんですね。武士に二言はない。さあ早く来るんだ。安家、ずいぶん手を焼かせてくれたな。兄弟仲良くあの世へ送ってやるぜ。何ですって。それじゃ約束が。お願いです。私はどうなってもいい。せめて妹だけは。やかましい。切れ。こやつは昨夜の邪魔者です。貴様何者だ。俺は徳田新之助、貧乏旗本の三男坊だ。冷や飯食いか。ならば命を落としても惜しまれまい。お怪我は？大丈夫だ。ちょっと気がついたようだよ。ここは町敷氏の恵みだ。そういえばわかるだろう。この頭と俺は知り合いでな。私はね、ここの女将だよ。それからこれがうちの人の妹でおまち。あそこにいる大きい人が流行親方だよ。おめえさはね、人の襲われるの見て気失ったんだよ。だから安心しな、すぐ良くなるから。無理しないで。大丈夫？兄は無事なんでしょうか？今のところはな。だが放っておけばいつかは殺される。一体何をやらかしちまったんだい？知らねえのかい？はい、聞いても教えてくれないんです。知らない方が身のためだって。実の妹にも言えってのはよっぽどの不始末をしでかしたんだな。そんな、兄さんは悪い人じゃありません。真面目で正直な人なんです。いや、悪い人とは言っちゃいねえが、侍に命を狙われるってのは普通じゃねえよ。あの侍たちはどこの家中の者か知っているのか？兄の話では長岡越後の神様というお旗本のご家来だとか。何？長岡越後の？新さん、そのお旗本知ってんのかい？うん、まあ名前だけはな。兄さんが落としていったものと思われるんだが、このかんざしに見覚えはないか？いいえ、ありません。
おかみさん、あの娘しばらく預かってもらえないか。うん、それは構わないけど、万一お侍がやってきたらどうすんだ？大丈夫よ。うちには男がたくさんいるじゃない。ねえ親方。ああ、俺は骨継ぎよりもどっちかいや骨をへし折る方が得意だからな。あら、どうしたのてるさん。ご不浄ならね、そこ左へ曲がってね。違うんです。さっきのかんざしですけど、もしかするとおしのさんのものかもしれません。おしのさん？以前私たちが住んでいた長屋に柏原様というご浪人さんがいらっしゃったんです。おしのさんはその方のお嬢さんで、兄さんとは幼なじみ、とても仲が良くて夫婦約束も交わしていたようです。で、その娘さん、今はどこにいるんだ？わかりません。去年お父様が亡くなられて知り合いに引き取られたと聞きましたけど。お前様は色が白いからこちらの方がよくお似合いでございますよ。でも高いんだろ？何、お安くしておきますよ。どうせなら綺麗な人に買ってもらいたいですからね。じゃあ私にも安くしてくれるかい？はいはい、もちろんでございますとも。時にこちらのお嬢様はとびきりの美人だそうでございますね。そりゃ多くのお中老様になるくらいだもの。その前は言い寄る男もさぞ多かったんでございましょう。さあ、私たちはお会いしたことがないからね。会ったことがないってこのお屋敷で育ったんじゃないんですか？とんでもない。あの人は養女なんですよ。養女？ええ。そうか。八重と長岡は実の親子ではなかったのか。はあ、つい先頃籍に入ったばかりだそうです。お中老は旗本の娘に限るとお定めにあるが、養女はいかんとは書いてはない。さすがは長岡殿、うまいところに目をつけたものじゃ。元はどのような素性だ？代々の浪人の娘です。父親の借金を長岡様が肩代わりしたのが縁で養い親になったとか。要するに金で身柄を買い取ったのじゃ。世間もどきのやり口ですな。父親はそれを許したのか？それが借金取りの小朝息や悪どい嫌がらせを浴びて自ら切腹し果てております。浪人とはいえれっきとしたる武士、世間の笑い者になるよりも死を選んだのじゃな。借金取りの背後には長岡様がついている節もございます。おそらくお篠様を手に入れるために金で雇ったものじゃないかと。お篠だと？お八重様の元の名は柏原篠とおっしゃるのですが、それが何か。終わりだ。どうやらこれで全てのつながりが見えてきたぞ。解任の祝いにお前に良いものをやろう。何でございましょうか？見覚えがあるのか？ございません。初めて見るかんざしでございます。このかんざしには曰くがある。曰くと申しますと？前の持ち主は貧しい浪人の娘だったが、事情があって去る旗本の養女となり大奥へ上がることになったのだ。しかしその娘にはすでに心を許した男がいた。同じ長屋に住む呉服屋の手代と深い間柄になっていたのだ。やがて娘は大奥へ上がり身ごもっていることに気がついた。慌てた娘は養父に連絡を取り、事実を隠すための工作を。違います。そのようなことは考えておりませんでした。ほう、その方は娘の心が読めるのか？はい、よくわかります。では話してみろ。どう違うのだ？私は、いえ、その娘さんは上様やその周りの方々を欺いていることに耐えられなくなってしまったのです。それで養い親に手紙を書いて何もかも打ち明けてしまいました。
それはいつのことだ？今から5日前、身ごもっているのが分かったのはその後でした。その男と夫婦になる約束をしていたそうだな。はい。身分違いは気にならなかったのか？はい。安家さんは心から私のことを大事にしてくれました。いずれは2人で小さな店を持ってどんな苦労もいとわないつもりでした。盗み聞きとは無作法だ。めっそうな。私は年寄りの務めとして陰ながら上様のご警護を。その方の警護ではかえって気が休まらぬわ。され。はい。やえ。バカな者よせ。どうぞお見逃しくださいませ。私も武士の娘、身の始末をつける術は存じております。謝るなと申しておるんだ。身の始末などつけるには及ばぬ。生木を裂くように別れさせられた男女の気持ちを分からぬようではない。ましてやその方一人の体ではないのだ。生まれてくる子供のためにももっと命を大切にするのだな。上様。やけに想像しいと思ったら通り物だよ。よほどの大物らしいな。アリの這い出る隙がねえってのはこのことだな。気晴らしいなみんな。一つ頼まれてくれ。それじゃ何かい新さん、うちの若い者に取り物を手伝せよっていうのかい？町方に任せておくよりもその方が早いからな。まあそれはまあ確かに俺たちはお江戸800野町の隅々まで知ってるけどよ。だけど一体誰を捕まえようっていうの？それは兄さんの。どういうことなんですかこれは？見ての通り安家は手配の身となったんだ。そんな、なぜ？街中で侍と悶着を起こしたとはだ。でもあれは命を狙われたためにやむを得ず。だからこそ急いでるんだ。頼むぞ。よしこ。ひどいわ。兄さん悪事なんかしてないのに。心配いらないよ。新さんには考えあってのことだからね。どれ？これだよ。合ってんのかよ。おい、六、どうしたんだよ？あ、いた。おお、いたぞ。誰？やろう。やらせないよ。待て。どうもお待たせいたしました。昨日至急のお手配をお命じになられたこの男ですが、今朝方ようやく足取りがつかめました。で捕らえたのか？あ、つい先ほどめ組の者たちの力添えで。お会いになりますか？そのために参ったのだ。呼んでくれ。もうよいぞ。ご苦労だった。
だいぶ手こずらしたようだな。当たり前です。私は何も悪いことはしてません。そうムキになるな。捕らえさせたのはお前の命を守るためだ。お前が追われてるわけは分かってるんだ。親への方、いやお篠さんが何もかも話してくれたからな。どうしてそんなことが？お中臈様と話ができるなんて、あなたは一体どなたなんですか？それは一緒に来れば分かる。どこへ行くのです？長岡越後守の屋敷だ。長岡様のお屋敷へ？うん。お前は長岡越後の悪事を暴く生き証人だからな。そんな嫌です。お屋敷へ行けば必ず殺される。では一生逃げ回るつもりか。たとえ命だけが流られても虫け者に安住の地はないのだぞ。仕方ありません。他に道はないのですから。そんな弱気でどうするんだ。父親になろうという男が。父親に？お篠さんのお腹にはな子供がいるんだ。お前の子供が。それでもまだ逃げ続けるつもりか。安家、将来子供に恥じぬような生き方をするのが親の務めではないのか。私はせめてもう一度お篠さんに会いたい。そして自分の子供をこの目で見たい。あなたとご一緒すればそれが叶うかもしれないのですね。何ですと？上様が？はい、何もかもお気づきになられたのです。お八重様もご眼力に恐れ入ったご様子でした。バカめが、せっかく貧乏暮らしから拾い上げて将軍家の側室の座につかせてやろうと思ったのに。このままでは側室はおろか首の座まで危のうなります。いえ、お八重様ばかりでなく殿様も私も。殿、慌てるな。まだ勝負がついたわけではない。いかに上様とて証拠もなしに処断は下せぬ。証拠？つまり生き証人だ。安家さえ始末してしまえばあとは何とか言い訳が立つ。たとえ八重が何を言おうと気が触れたことにしてしまえばいいのだ。何としても上様の子だと押し通すのだ。なるほど、それは妙案。ごめん。逃げるじ、何を慌てておる？ただいま例の徳田新之助が安家を伴ってまいりました。何？まことか？は、何やら殿にお話があるとか。大方命乞いに参ったのであろう。庭へ通せ。はっ。二人とも生かして返すな。落ち着け。俺についていれば間違いない。殿がお会いになるそうだ。ついてこい。その方が徳田新之助か。部屋住みの分際で図が高い。帰ろ。黙れ、長岡一郎。図が高いのは貴様の方だ。何？将軍家世継ぎの外祖父となって横島な栄達を得ようと企む者が世の顔を見忘れるはずがない。もそっと寄ってしっかりと見ろ。上様。己の悪行もこの場限りだ。せめて直参旗本の誇りが残っておればそこの女狐ともども潔く身の始末をいたせ。宮野者、出会見苦しいぞ越後。黙れ黙れ。この者は上様の女を語る乱心者だ。斬れ斬りせい。
元作事奉行長岡越後守はその日のうちに切腹。大奥お年寄り松江の局も自ら喉をついて命を絶った。ただし世間には共に病死と発表された。さらにもう一人病死の扱いで江戸城から離れた者がいた。兄さん、安助さん。おしのさん。親への方は吉宗の格別の計らいで元に戻り、安家と夫婦になることを許された。若い二人とその子供の未来に幸あれと心から願う吉宗であった。この俺が選んだ道だ。たとえ茨の道だとて決して泣いたりはしないさ。負けてたまるか。ぐっと睨むこの目に血がたぎる。暴れん坊将軍。おきん、お待ちなせえよし。ね、うまくいってる？うるせえな、黙っていてくれ。うるせえな。おっと、いけねおっといけねえ。おっといけねえ。女が男に化けて役者になり、大場の周辺や屋敷を探ろうとする。深い事情があるに違いない。当時大阪の町奉行だった大場天然が母を手ごめにしようとしたのです。市村菊之丞をお呼びになったらいかがですか？なるほど。何をなされます、大場様。やめやめ、その芝居やめ。逆上したようだ。暴れん坊将軍座布団の雨上様初舞台、どうぞお楽しみに。